ほら、セット。大きい。こんにちは、小枝町です。今日は、ショップディズニー福ボックス、ショップディズニーのラッキーボックス2023、開封していきたいと思います。箱、めちゃくちゃ可愛くないですか？すっごくお正月らしい、めでたい感じの箱で届きました。で、こちらショップディズニーで1万円の福箱となります。で、こちらの福箱で、この時期の福袋、すべて開封となります。開封動画、たくさんお付き合いいただいてくださった方、どうもありがとうございます。では、この時期最後の開封、一体何が入ってるのか、見ていきましょう。工場長がデザインした布、国家 EC サイトにて先行販売中。てっつるーじゃん、めっちゃ厳重に入れてくださってます。このデカプチプチ、まずこれですよね。お決まりの袋じゃない、こういう箱で来るハッピーバッグって必ずこういうさ、袋が入ってきますよね。こっちの方にはミッキーとプルートです。ではじゃんじゃん見ていきましょう。2つ目、これが気になるよね。やっぱりさ、今年うさぎ年ということで、見て、ミッキーのうさぎさんぬいぐるみが入ってます。じゃーん。このうさぎの着ぐるみの表情までめちゃくちゃ可愛く作られています。しかも手のひら、足裏、肉球はピンク色で、こっちの足にはディズニー2023っていう刺繍もされていて、ニューイヤーな特別感がありますね。ちなみにこの帽子部分は脱げないようになっています。もうここでしっかり縫い付けられている感じです。それではそれでは、続いてもう一個ぬいぐるみ入ってる、こちら、じゃん。すごい、チップとデール、しかも2人ペア、もうくっついて、ほっぺたと、もう仲良しすぎて離れないやつだ。いや、なんかさ、可愛いのがいっぱい入ってるな。どれにしよう、これにしようかな。あ、なにこれ、いいよ。下のところが妙に重くて、しかも妙に硬い。下の方はこんな感じ、プラスチックになっています。で、これが重たくて、これ安定するやつなのかな、あの倒れないくんみたいな、こういう、あ、コロコロしてるけど必ず起き上がるぬいぐるみだ。次はこれとか、あ、バスタオルじゃん。じゃじゃじゃーん、アリエルだ。見えるかな、こんな感じのタオルが入っています。可愛いですね。色味がちょっと深みがあって、お上品な大人っぽい色味ですよね。それでは続いて、ちょっと小さいけど、こちら、可愛くない、こんな感じです。ミニサイズのバインダー、しかもアリエル、アリエル続きです。で、中身はじゃん、ここに収納袋が1個ついてて、メモ帳ですね、こんな感じだ。いや、可愛い、あ、裏も可愛い。続いてこちら、じゃん、え、可愛い、めっちゃ可愛い、ハンドジェル、しかも替えがついてるってすごいですね。デザインもプリンセスはプリンセスなんですけど、ちょっと違う感じ、使うのもったいないや。続いてこれ見てみようかな、じゃじゃじゃーん、ぬいぐるみかな、あら、可愛い。何これ、可愛すぎない、宇宙飛行士みたいな格好をしたデイジーツムツムです。こんな高いの、これ1320円もするんだね。これってさ、あ、取れるんだ、取れるけど縫われているのでどっか行っちゃったりはしない、まあ、外そうと思えば外せる感じです。続いてはこちら、多分ここから見ると真っ黒に見えると思うんですけど、近くで見るとこんな感じ、耐熱性のタンブラー、隠れミッキーがたくさんいます。これはこの時期嬉しいですね。それでは次、じゃーん、あー、これ使う人使わない人分かれちゃうと思うんですけど、メガネケース、ただデザインがさ、すごくおしゃれじゃない、もうキャラクターものというよりデザイン。で、中身の方がじゃん、おー、なんかスペーシーな感じで、ちゃんとメガネ拭きもついています。じゃじゃーん、うわー、すごいスペーシー、宇宙だ、バズライトイヤーって感じだ。続いてだんだん底が見えてきました、こちら見ていきたいと思います。プーさんだ、プーさんのなんだ、サプライズトイ的な感じかな、まあおもちゃじゃないとは思うんですけど、この中のどれかが入っているっていう感じ。開けてみますか、これで1300円だって。中身はこちら、じゃじゃーん、あ、何、え、かわいい、なんだこれは、細長くラビットがいます。
今これについて調べてみたんですけど、オブジェだそうです。でなんかね、この鍵に合わせたこういうコレクションケースも別であるみたい。たくさん並べるとさ、すごく可愛くなりそうですね。続いてこちら、じゃじゃん、これエコバッグかな。あ、可愛い、ミッキーのエコバッグだ。なんかウォーリーを探せみたいな柄のミッキーマウスですね。でこのサイズでも使えるんですけど、ここにねパッチについてるの。これで底が広がるからよりいっぱい入れられるようになるっていう。でこの中ポケットついてるんでコンパクトになると。残り3つです。まずこれなんかね、袋に入ってるやつ、じゃん、お年玉袋入ってる。あ、なにこれ、プーさんの可愛いステッカー入ってる。あ、可愛い、マスク入ってる。プーさんのステッカーめっちゃ可愛いんだけど、これキラキラ系のプーさんステッカー。そしてさ、なにこれ見て、マスクめっちゃ可愛くない？去年もさ、可愛いマスク入ってて、ディズニー行った時につけたりしたんですけど、今回こんな感じ。え、これ嬉しいね。おしゃれじゃない？この上側がさ、ちょっとレースっぽくなったオーガンジー素材っていうのかな。それにこのミッキーマークがさ、いっぱいついているんですけど、で下の方は布なんですけど、絶対これ肌に優しいと思う。これは嬉しいです。そしてお値段びっくり、こちら1870円だって。自分じゃ買わない値段のマスク入ってるの、とても嬉しいです。そしてこちら、お年玉袋。何歳になってもお年玉袋ってもらうと嬉しいですね。中身はこちら、 10% オフクーポン入っております。それでは残り2つ、まずはこちら、箱に入っているやつです。この箱に入ってるってことはマグカップですよね。中身じゃん、マグカップ、よし。あ、ミッキーです。あ、いいですね、なんか初代ミッキーって感じ、昔ながらのミッキーです。ということで続いて最後です。最後がね、すっごい大きい箱に入ってて、こちらです。じゃーん、ベル。これフィギュアが入ってるのかな。あの LED ライトって書いてあります。こんな感じでしっかりと梱包されてるの。入ってるの、待って、可愛すぎじゃない、おしゃれすぎじゃない、え、素敵すぎじゃない、え、素敵。ちょっと待って、皆さんに聞いていいですか、これってさ、何の電池入れればいいの。調べたら出てくると思うんですけど、なんかこんな感じの電池入れるみたい。一回戻そう。ということで、ショップディズニーラッキーボックス2023の中身、こんな感じでした。いや、すごく豪華じゃないですか。うさぎぬいぐるみとかさ、こういうぬいぐるみ系ももちろん可愛いし、こういうコップとかの普通に使える日用雑貨とかもすっごく可愛いし、あと最後に来たこのライトにとっても驚きました。まさかこんなさ、素敵なライトが入ってると思ってなかったので、驚きです。いや、よかった、このシーズン最後の福袋、こんな幸せな結果で終われて大変嬉しいです。そんな感じで本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。よかったらグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。今日はこれで終わります。バイバイ。